どうも、中野実験室です、またまたジャンプの感想をやってみようと思います、今回感想を話してみたいのは、集団第22話、最後の年の最初の日の出です。まあ実質的に掲載位置が一番後ろになってまして、でまあ、展開も負けに入ってるといいますか、まあ、大体予想していたんですが、全国大会に向けた予選への流れっていうのも、まあ、ダイジェストで描かれて、そしてまあ、今回の雰囲気からして、いよいよ最終回なのかなと思ってたんですけど、まあ、次回はセンターカラーのようです。不思議な現象ですね。まあ、そのあたりは感想の最後に話そうと思いますが、今回の内容を振り返ってみますと、まず試合の結果を受けてのコーチの言葉がとても良かったですね。挑戦に関して子どもたちに訴えかけているわけですが、これコアな横田拓磨先生ファンといいますか、ここ数年ずっとジャンプを読んでる人といいますか、まあ、背筋をピンとも読んでいた人といいますか、このコーチが、だいぶ前に、集中連載された黄金色っていう、読み切り、3話構成の読み切りのキャラなんですね。でその、当時高校生だった、コーチ当時高校生だったキャラが、大人になってから小学生のサッカーのコーチをしているという設定でして、まあ、黄金色の内容にちょっと触れてみますと、まあ、彼はサッカーで、大学の推薦を狙ってたんですけど、まあ、その夢が叶わなかったっていうのがありまして、まあ、それらを踏まえて出てきているこの挑戦というセリフっていうのがもうすごく、胸に響きました。これはだからその知ってる人と知らない人でこのシーンの感想はこれだいぶ分かれるんじゃないかなとは思うんですが、まあ、とにかくいいシーンです。そしてまあ小学生時代が終わり、中学になったらみたいな話が出てきたり、そしてヒロインの気になる表情があったりして、でいよいよまあ次回に続くという感じなんですが、これは次回どうなるんでしょうね。中学生になるちょっと前の制服が大きいとかそういう話が懐かしいなって思った大人読者は私だけじゃないと思いますが、次号予告を読みますと、小学生編クライマックスっていう言い方がされてるんですね。でジャンプにおいてクライマックスっていうのはもう実質最終回っていう表現の時もあるんですけど、まあ、小学生編とついてなので、これはまああくまで小学生編が最終回で連載はまだまだ続くのか、あるいはジャンププラスへ移籍とかっていうのもあるんじゃないかなと思ってます。背筋をピントが、まあ、人気作だったことは間違いないですし、横田拓磨先生は、ジャンプ以外でも作品を発表されている、まあ、人気作家ですので、まあ、打ち切りにするよりはジャンププラスに移籍して、コミックス売り上げとかを睨んでいくみたいなことはあるのではないかと思います。まあ、ただだとしたら本誌の新連載の予告とかはないので、まあ、遺跡じゃなくて普通に継続なのかなという気もします。掲載地が後ろの方っていうのは人気があんまり良くないのか、あるいは原稿の入稿が遅れているかどちらかだと思うんですが、今回はちょっと分かりにくいですね。なので来週のセンターカラーがどのような内容なのか、また何か告知があるのかないのか、そのあたりは気になるところです。それではまたお会いしましょう。さようなら。